生き残る気がないと結論付けることしかできないのです。どうもこんにちは。今回は日本自動車工業会の会長である豊田章男氏が直近の記者団の取材に応じ、政府が2030年代に新車販売におけるガソリン車販売を禁止することについて、自動車業界のビジネスモデルが崩壊してしまうと懸念を示したというニュースを取り上げ、その豊田社長の発言が事実ベースに基づくと間違った見解を示しているのではないかということについて解説していきたいと思います。まず今回の動画における大前提として、そもそも豊田社長の発言を直接確認することができる動画のようなものが未だ存在していませんので、今回は毎日新聞そしてカーウォッチに記載されている豊田社長の発言をもとに、その発言の是非について考察していきたいと思います。まず1点目に取り上げたい発言は、電動化比率はご存知のように世界第2位の 35%、 1位はノルウェーの 68% ですが、これは絶対台数で言いますとノルウェーの10万台に対しまして日本は150万台ですという発言です。まずこちらの発言で指摘させていただきたいのが、電動化という文言解釈の仕方です。まず前提知識として、電気自動車とは言っても2つの種類が存在し、日産リーフやテスラ車などをはじめとする搭載された大容量のバッテリーに充電して貯められた電力のみで走行する完全電気自動車と、少し小さいバッテリー容量を搭載しつつガソリンエンジンも搭載し両方を併用することができるプラグインハイブリッド車を合わせたものなのです。つまり日本メーカーが得意としているハイブリッド車というのは、バッテリーに外部から充電することができず、その外部電力で走行することができない。つまり本質的には既存のガソリン車と何ら変わりませんので、電気自動車とは全く違うカテゴリーですし、既存メディアやそれこそディーラーなどでもハイブリッド車を電気自動車と同列で扱っているという話が散見されていますので、まずはそのようなごまかしの情報に惑わされないようにすることをお勧めします。そしてその前提条件に立って豊田社長の発言を解読すると、電動化という文言にハイブリッド車を含めてしまっているというところで、本チャンネルをご覧になっている方はご存知かとは思いますが、世界基準で言っても電動化という言葉にハイブリッド車を含めている国はほぼ存在しませんので、そもそもハイブリッド車を含めた電動化率というのは完全にガラパゴスな表現の仕方ですし、自社の強みであるハイブリッド車を含めたいという自己中心的な願望が図らずも浮き彫りとなってしまっているように感じるのは私だけでしょうか。よって電動化とは新車販売に占める電気自動車の販売台数の割合である、つまり完全電気自動車とプラグインハイブリッド車の販売割合であるという前提条件で比較しなければ、日本以外の市場の電動化率と比較しても意味がないということなのです。実際に直近である11月度のノルウェーにおける電動化比率を見てみても、そもそもガソリン車やディーゼル車は完全に絶滅に向かっていますが、トヨタの強みであるハイブリッド車の比率自体も完全に絶滅危惧種状態であり、先ほど説明した通り、例えばこちらのメディアに関しても EV といったら完全電気自動車である BEV とプラグインハイブリッド車である PHEV の合計である 79.9% という電動化率が紹介されています。そして日本の電動化の比率で言えばおおよそ 1% 以下ですので、つまり豊田社長が説明しているガラパゴスな電動化率である 35% のうち 34% 以上がトヨタが得意なハイブリッド車ですので、そもそもこの数値を電気自動車最先進国であるノルウェーの電動化比率と比較して世界第2位のガラパゴス電動化先進国であるなどと自慢げに謳っている時点で、明らかに自分の土俵でマウントを取ることしかできていないのだなと世界からはすでに冷ややかな目で見られています。次に取り上げたい発言が、乗用車400万台を全て EV 化したらどういう状況になるかちょっと試算したのでぜひ紹介させてください。夏の電力使用のピークの時に全部 EV 車であった場合は電力不足、解消には発電能力を10から 15% 増やさないといけませんという発言です。こちらの発言はいわゆる EV の普及によって電力が足りなくなる問題のことであると思いますが、こちらがどこまで正しいのかを確認するために EV スマートというメディアにおいて紹介されている算出方法を紹介させていただきます。こちらは少し古いデータとはなりますので今後最新の数値で計算してみたいと思いますが、平成21年度における乗用車が走行した距離はおおよそ5000億キロ、そして平成21年度に登録されている全乗用車の数はおおよそ5700万台ですので、年間走行距離は8739キロということになります。そして電気自動車の平均電費を 6km/kWh と仮定して、先ほどの年間平均走行距離である 8739km で割ってみると、電気自動車の1年間の走行で賄うのに必要な電力量の合計はおおよそ 1456.5kWh というようになります。
そして現在乗用車の数は8000万台を超えていますので、仮に明日から全ての乗用車が完全電気自動車にリプレイされた場合、おおよそ11万6520ギガワットアワーと算出でき、こちらを直近である令和元年度における日本の総発電量である86万3200ギガワットアワーとの比率で計算してみると、おおよそ 13.5%、つまり明日から全ての乗用車を完全電気自動車にリプレイスした場合、年間にして現在より 13.5% 多くの電力を発電しなければならないということになります。ここまでの結論を聞くと、ほらやっぱりたくさん発電しなければならないじゃないかと感じた方もいるかもしれませんが、ここでちょうど10年前である2010年度の発電量を見てみると、98万7568ギガワットアワーでしたので、例えば昨年度である2019年度の総発電量は先ほど説明したように86万3200ギガワットアワーでしたので、2010年度比で 14% も発電量が下落している。裏を返せば2010年度における総発電量を確保することができれば、なんと全ての乗用車を完全電気自動車にリプレイスしたとしてもほとんど賄えてしまうという結果を導くことができるのです。そもそもなぜ完全電気自動車を推進しなければならないのか、それはまずは電気自動車によって排ガスを減らすということが挙げられ、よくハイブリッド車と電気自動車との比較で実際はハイブリッド車の方がエコであると思い込んでいる方もいるのですが、オランダのハイント・ホーヘン工科大学による最新の研究結果によると、同セグメントのハイブリッド車と完全電気乗車ではおおよそ3万キロ弱走行した段階でバッテリーを製造した際の排ガスまで考慮したとしてもペイできてしまうという研究結果があるくらいなので、電気乗車はトータルではエコではないという類の話は信用するに値しないという結論に至るわけです。しかしながら完全電気乗車によってそこから排出される温室効果ガスの量を減らすことというのは実はその主たる目的ではなく、電気乗車の普及によってそこに搭載されているバッテリーを大量生産することによってバッテリーの価格を下げ、そのことによって安定的な発電ができない再生可能エネルギーによる発電の割合をその安くなったバッテリーで構成された蓄電池とセットにすることによって、現在政府が主導して推進しようとしている再エネ率を上げることができる、つまり温室効果ガスの排出を削減することができるのです。実はこれが多くの方が理解できていないポイントで、完全電気自動車の普及というのはもちろん一定の温室効果ガスの排出削減にはつながりますが、これはあくまで電池の価格を下げるための一つの手段でしかなく、本質的には蓄電のコストを下げることによってグリッドの再エネ率を向上させ化石燃料からの脱却を図るということが目的であり、例えばテスラに関しては電気自動車を大量に生産することによって自分たちが自ら生産している蓄電池の値段を下げ、さらに内製化しているソーラーパネルとセットにして販売しているという、まさに再エネ率を上げるための手段として電気自動車に取り組んでいるということがお分かりいただけるのではないでしょうか。したがって豊田社長の発言であるこの 10-15% というのは実際どんなレベルかというと、原発でプラス10基、火力発電であればプラス20基必要な規模ですよということをご理解いただきたいと思います。という発言は現在世界で起きている電動化革命の本質を全く理解できていないと言わざるを得ないのではないでしょうか。そしてそれと同時にテスラに始まるこの電動化を推進する企業に現在莫大な投資が集まっているのは、このような電動化革命が間もなく超ビッグビジネスになるからなのです。そしてこのことにもつながっていくのですが、私が指摘したい最後の豊田社長の発言に関してですが、これは国のエネルギー政策そのものでありますし、ここに手を打たないとこの後この国ではものづくりを残して雇用を増やし税金を納めるという自動車業界が現在やっておりますビジネスモデルが崩壊してしまう恐れがあるということはご理解賜りたいと思いますという発言なのですが、こちらはまさにおっしゃる通りで、本チャンネルにおいてことあるごとに解説しているのですが、トヨタのハイブリッド車を含めるというガラパゴスな電動化ではなく、世界基準である電気自動車のみの電動化において現在のビジネスモデル、そしてトヨタをはじめとする既存メーカーを取り巻く、例えばエンジンを製造するサプライヤー、そしてその一つの部品を作る下請け会社、さらにはその部品に使われるネジ一つを作っているというようなさらに下請けの会社、そしてその完成した自動車を販売する巨大なディーラーも含めたこの超巨大なエコシステムが、部品点数の圧倒的低減によるサプライヤーへの依存からの脱却、さらに修理作業の減少によるディーラーの形骸化などによって
完全に崩壊していってしまうのです。よってまさに豊田社長の指摘は的を得ているのですが、これは別にトヨタだけに限った話ではなく、例えば同じく既存メーカーであるドイツメーカーなどにも同様に当てはまっている話で、それでも例えば世界最大の自動車グループであるフォルクスワーゲングループに関しては、なんと2040年までには新車販売の全てを完全電気自動車化するというロードマップをすでに示し、労働者のレイオフも計画し始めていて、その反動によって労働組合側などの既得権益から一斉抗議を食らっている最中でもあるのです。つまり何が言いたいのかといえば、残念ながら20年前、ハイブリッド技術によって自動車産業の新たなゲームメーカーとなったトヨタは、今回の電動化のゲームメーカーであるテスラのポジションに君臨することはできなかったということで、先ほどのフォルクスワーゲングループと同様に、そのゲームに乗るしか生き残る術はないのです。実際にそのテスラが示した新たなゲームである電動化革命には現在大量の投資が集まっていますし、逆にフォルクスワーゲンをはじめとする電動化に舵を切っている既存メーカーに関しては、その投資を利用して自分たちのビジネスモデル、エコシステムの転換を図ろうと努力していますし、さらに成長してゲームメーカーであるテスラに対抗していこうと必死ですので、豊田社長のものづくりを残して雇用を増やし税金を納めるという自動車業界が現在やっておりますビジネスモデルが崩壊してしまうなどと理由をつけて変化しようとしないのは、正直申し上げて将来への戦略としては全く的外れですし、経営者として世界の流れを理解して決断することができず、変化を恐れ既得権益を貪る経営者と言わざるを得ないのではないでしょうか。最後に一つ、ある考え方の二面性について紹介したいのですが、進化論を唱えたダーウィンが言った有名なセリフとして、唯一生き残ることができるのは変化できるものであるという言葉がありますが、一般的に理解されている解釈で今回のトヨタを取り巻いている状況を当てはめてみると、まさに変化に適応できなかったものは淘汰されてしまうという結論が導き出せると思いますし、事実このようにトヨタを揶揄している方も存在します。しかしながら、この進化論は大きく2つの考え方があって、その唯一生き残ることができるのは変化できるものであるという、言ってみれば進化するのはある目的があるからであるという考え方ではなく、進化するのは単なる結果である、つまり偶然進化したものがたまたま生き残っただけであるという考え方も存在していて、私はよく2つの真逆のアプローチをしっかり検討することの大切さをたびたび説明しているのですが、例えば今回の進化論に関しては私自身はどちらも納得できますし、さらに言ってしまえばどちらでもいいのですが、問題は仮に後者であった偶然生き残ったという結果を得るためにも必ず冗長性を残しておかなければならないのではないかという点で、つまりそれはトヨタの言う電気自動車だけでなく、ハイブリッド車や水素燃料電池車なども同時に行う全方位戦略であると考えられますので、つまり何が言いたいのかというと、電気自動車界隈でよくトヨタを批判する方は前者の変化することが生き残る方法であるという進化論を前提に批判しているのに対して、トヨタは後者の偶然生き残ったという結果を得るために全方位戦略を採用しているのではないかということなのです。したがって私は個人的にはどちらの戦略も進化論的にはあり得る話であると考えているのですが、やはりトヨタの戦略として一貫していないのが、なぜ全方位戦略と謳っているのにもかかわらず電気自動車だけをやろうとしていないのかという点で、その冗長性によってたまたま生き残るという結果を得るためには、やはり同じように電気自動車にも真剣に取り組む必要があり、よく言われるトヨタは裏で電気自動車を開発しているんだという話ですが、こちらはまさに子供でもできる根拠のない妄想としか言えませんし、事実ベースで申し上げれば残念ながら現在のトヨタから出されている電気自動車のスペックはレクサスの UX300E をはじめ世界でも最低水準ですし、電気自動車において最重要なバッテリーの供給体制も満足に確保できていないという現状は、正直申し上げて電気自動車にはまるで本気でない、つまり全方位戦略とは呼べない。故にトヨタは生き残るために変化をすることをしないばかりか、たまたま生き残るための冗長性すら確保できていないという、進化論的に言えば生き残る気がないと結論付けることしかできないのです。このようにして現在日本最大の企業であるトヨタのトップである豊田社長の発言をピックアップして、それに対する個人的見解を解説させていただきましたが、結論から申し上げれば残念ながら電気自動車に対して未だに消極的であるということ、そして今後の既存メーカーであるトヨタの生存戦略として電動化に舵を切ることもせず、それでいて全方位戦略すらも実行することができていない、つまり進化論的に言えば今後生き残る気がないということ、という2つの残念な事実が図らずも浮き彫りとなってしまったのではないでしょうか。
チャンネル登録や高評価の方どうぞよろしくお願いします。今回は以上です。